ってると、また他のお店からも依頼が来る。もうものすごく芸術的にね、もういらっしゃいなんか言わないで、アートパフォーマンスをやってると、そしたらすぐに、一つのお店から声がかかるということで、一曲目ですけどね、そんなことより、この間ね、あの世にいたしました、トビー・ベネットというね、1926年ですか、昭和初期に生まれたので、僕のお母さんとね、似たようなことがあって、お母さんは先にあの世に来ましたけども、グラミー賞とかエミー賞に何回も輝いて、素晴らしい歌手ですね。テレビ番組、アニメ番組をやってらっしゃって、最後はまた番組の元気でレディー・ガガさんとデュエットした。映像拝見したことありますね。すごい、業績の方で、ね、トリさんの有名な曲です。思い出のサンフランシスコ。It's a hazard in me that only lasts long. It's all gone another day. I am traveling alone and forgotten in my time. I'm going home.To my city by the way I left my heart in San Francisco.Peace.
ソンの代表作思い出のサンフランシスコをお届けさせていただきました。ありがとうございます。